行っちゃったね。さあ、皆さんも。みんなが待っています。皆さんもだなんて、君もでしょ。いつまでもそんなところに突っ立ってないで、一緒に帰ろうよ。すみません、もう体が動きません。どうやらここまでのようです。けれどこの人生に悔いはありません。皆さん、僕と出会ってくれてありがとう。ゴーセル君、君は僕のいい話し相手でした。キング君、ディアンヌさん、結婚式に行くことができず残念ですが、どうかお幸せに。エリザベス様、陛下やヘンリー君たちによろしくお伝えくださいね。マイルさん、最後までお世話になりました。バンさん、お酒はほどほどに。団長、あなたは僕の生涯の恩人であり無二の友だ。マーリンさん、ずっとあなたが好きでした。決してローザに似ていたからではありません。あなたはこんな僕に他の誰とも分け隔てることなく接してくれた。買いかぶりすぎだな。私はただお前を興味深い観察対象として見ていただけかもしれんのだぞ。それだけでも十分嬉しいんです。あなたの心の片隅にでも住むことができたのならば。遅い。もう何もかもが手遅れだ。引き返すことはできん。エスカノール、もっと早く私を見つけてほしかった。できれば3000年前にな。マーリン、何があろうと僕はあなたの味方ですよ。あなたが何を決断しどんな罪を背負おうとも。お前は気づいて。いいえ、勘ですよ。だってあなたは出会った時からずっと悲しそうな目をしているから。そろそろ時間切れのようですね。エスカノール、どうか皆さんお元気で。さあ、危ないですから私から離れてください。見届けるぜ、エスカノール。嫌だよ、さよならなんて。さようなら、マーリンさん。危険です、下がって。お前の思いには応えてやることができなかったな。お前の生きた証を、私を愛してくれたただ一人の男の印をこの身に焼き付けよう。君は孤独な愛、心を甘く酔わせる至極のワイン。けれど僕はそれを受け入れる杯にはなれない。願わくば神よ、いつかその愛を受け入れる杯が現れんことを。
ゆっくり眠れ、エスカノール。